星原さんと友達だったんでしょ。星原さんは今渦中の人じゃない。麻生さんが何も知らないはずないよ。鈴美、そんなこと言っちゃダメだよ。星原さんが何をしたのよ。わからないから教えてって言ってるんじゃない。それとも去年みたいにみんなあやふやにして済ませるつもり。私は何も知らないわ。今回のことも去年のことも。あの、ごめんなさい麻生さん。鈴美、ちょっと混乱してるから。混乱なんかしてないよ。しているわ。何よ。行きましょう神岡君。ごめん、何も言わないで。いらっしゃい。Thank you.
楽園、奇遇だね。あ、神岡くんはこれから部活？それとも帰るの？そうなんだ。
みどりちゃん他に誰と仲がいいのか知らなかったし、神岡くんならなんとなく協力してくれるんじゃないかなって思って。うん、できればみどりちゃんとミトが仲良くなってくれればいいんだけど、虫が良すぎるかな。そうなんだけど、うん、やっぱりそうだよね。神岡くん、お願い。頼ってばかりで悪いんだけど、私とみどりちゃんがゆっくり話せるようにセッティングしてほしいの。え？今？あ、うん、でも心の準備が。神岡くん、大丈夫かな。ミト、あ、ちょっと今日は。うん、ちょっとした用が。それは、でも神岡くんの、友達だけど、
ミト、神岡くんとミドリちゃんに悪いよ。でも私まだミドリちゃんと友達でいたいもん。ミドリちゃん、ミトが言うほど悪い人じゃないもん。うるさいんだけど。みどりちゃん。ねえ、何の騒ぎ？うるさくて原稿書けないじゃないの。私の話？してもいいけど、私の邪魔にならないところでやってくれるかしら？あ、私たちの話、聞こえてた。内容まではわからなかったけど、ノイズとして鼓膜に響いていたわ。特に誰だか知らないけど、気に障るキンキン声が。ああ、その声ね。利用者のいない図書室だから喋るのは構わないけど、隣の部屋に響くほどの大声を出すことはないと思うわ。ちょっと、こんな人たちって何よ。違うの、みどりちゃん。違うんだよ。だとしたら、何なの？それでも私、みどりちゃんともミトとも仲良くしたい。ミト、しーちゃん、もしかして私のせいで迷惑してたの？そんなこと。
わからないわ。そんなの嫌！みどりちゃんに話しかけない。嫌よ、そんなの。みどりちゃん、これからもよろしくね。ええ、こちらこそ。他に話したいこともあるんだけど、明日の放課後会いに行っていいかな？もちろんよ。ところで何？どうでもいいことなんだけど、沢村さんが言っていた私の噂って本当なの？ちらほら聞くけど、そんなに大げさなものじゃないよ。ただの嫉妬だと思うな。なんだかいろいろありがとう。お疲れ様でした。神岡君のおかげでいろいろなことが分かったもの。あとは私の問題よね。そうね、今日は本当にありがとう。今晩はゆっくり一人で考えてみるわ。私ね、私も手伝おうか？うん。
また明日。本当にありがとう。それがさっき、しーちゃんが来て神岡くんにお礼言ってたわよ。全然関心なさそうね。神岡くんさ、しーちゃんのことどう思う？好きとか嫌いとか。そうよね。ところで神岡くん、今度の土曜日の午後暇？欲しいところがあるんだけど、いいかな。私のカメラの調子がおかしいの。距離計を操作してもうまくピントが合わないの。これを直したいんだけど。ダメ、絶対無理。それでね、土曜日の午後はカメラ屋さんに付き合ってほしいの。土曜はちゃんと朝シャンプーして洗濯したてのシャツを着てきて。コロンは何を？そう言ってるじゃない。ところで神岡くんは柑橘系とムスクどっちが好き？バカね、コロンの話に決まってるじゃない。行きましょう。手をつないでいいですか？Thank you.
Thank you.